エアコンが故障して起きた悲惨な事故。僕は岐阜にあるビルの清掃マン。皆さん、病院のエアコンが故障して5人の方が亡くなった事故を知っていますか？ 5 人中4人に熱中症の所見が確認されたとのことです。なぜこのような事故が起きたか。それは8月の真夏日にエアコンの定期点検をしておらず、エアコンが使えていなかったからです。そして当時の委員長はエアコンの故障が死亡につながったとは考えていないと主張していました。業務用エアコンの故障は突然発生します。しかし定期的なメンテナンスで防ぐことができます。今後はこういう事故が起きないことを願っております。また